もともと大学では絵画をずっと学んでいて、ただその前からずっと音楽を作っていたりとか演奏もしていて、まあその両方を並行してやってたんですけど、大学院に入るぐらいから並行していたものをこう徐々に合わせながら表現できないかなっていうのを考えていて、アートのことを調べるとサウンドアートとかコンセプチュアルアートっていうそういう世界で、まあ、音を使った、美術の作品っていうものが結構あって、まあ、そういうのを勉強していくうちに、まあ、アートのフィールドで音を使うっていうことを始めました。大学院の頃までは風景っていうのをテーマにして、窓の外の風景をこう捉えるように作品を作っていたんですけども、まあ、2011年の震災以降は風景っていうものをなんかこう外から眺めてるだけのものではなくなったなっていうふうに感じたんですね。それはやっぱり私たちの人間の世界以外の地震だったり津波っていうものが私たちの社会を一気に変えてしまうっていうことがあって、そういうものを目の当たりにした時に、風景っていうものがもうただ眺めてるだけのものではなくなって、もう少し直接そういう風景とか環境に入り込んでいって、もう一度その自然とか環境と私たち人間との関係性を捉え直したいっていう思いから、フィールドレコーディングを使ってその素材をサウンドスケープにするっていうことを始めていきました。今回は北海道の知床の流氷、オホーツク海の流氷を素材に作品を作ってるんですけど、2019年の冬からずっと流氷のフィールドレコーディングを続けてきて、最初はすごく素朴に流氷を見てみたいとか、流氷の音綺麗だなっていうことで流氷のフィールドに行ったんですけども、まあ録音している空地だったりとか地元の人の話を聞いたり、まあ、流氷のことを調べていくと、流氷ってものはすごくエコロジカルな存在だっていうことに気づいたんですね。でもう一つは、現地の人の話を聞くと、かつて流氷がものすごくまだたくさんあった頃に、海を覆い尽くしていた流氷の下の海の中の空気が押し出されて、人間の呼吸だったり口笛のような音がするっていう現象があったんですね。それを流氷鳴りっていうんですけれども、それはかつて聞こえていた現象で、今は温暖化によって流氷が少なくなってしまったので、それがもう消滅してしまったっていうことがあります。そういう温暖化によってかつては聞こえていた音っていうものを、現地の人の呼吸だったり口笛を録音させてもらって、流氷のサウンドスケープと混ぜ合わせることで、温暖化によって、消えてしまった記憶だったり現象っていうものを、人間の行為、人間の呼吸によってまた再現していくっていうことをしています。まあ、初めてジェネリックのスピーカーでフィールドレコーディングの音を鳴らした時に、ものすごくその感覚でしかないんですけど、音の解像度だったりとか音の粒の細かさっていうものをすごく感じたんですね。で、すごくそのフラットに音を出してくれるっていうこともあるし、自分で少しその環境音を電子音のように鳴らしたいっていう時があって、そういう風な時にすごくジェネリックの粒の細かい質感がとてもフィールドレコーディングに合うなと思ったんですね。それと同時に素直なフィールドレコーディングの音も出るし、まあ、そういう意味ではその自分の作品の中では一つテーマとなっているのは、人工でもない自然でもない曖昧なものっていうのをまあ作りたくて、まあ、自然音なんだけど人工的な電子音に聞こえたり、逆にシンセサイザーとかそういう人工的な電子音を自然の環境音のように聞かせるっていうことを、まあ、常に作品の中ではやってるんですけど、まあ、それを表現するためにジェネリックのスピーカーっていうのはすごく、まあ、自分にとってはすごく相性が良くて、
とても多様しているっていうのがありますね。